どうもこんにちは、中野敦史です。それでは4本目の動画を撮りたいと思います。4本目は予想終了したので、その報告をしたいと思います。今さっき予想が終了しました。今回もスムーズにいったな。まだ予想がしやすかった、でも明日ももう一度数字確認するけど、まだ可能性がありそうな数字が何個かあったんで、一応それを明日もう一度確認したいと思います。予想する前にこう何個か数字浮かんでたからだいぶスムーズにいってんけど、もう13回ぐらい外してるから、当てたいけど、今ゾト6キャリーオーバー13億か。だから、1等当選したら6億。当選したいな。まあ、そんなに甘くないのは分かっとくけど。でも、当選したい。まあ、とりあえず今日は予想は終わります。また明日、一つずつ数字確認したいと思います。それではまた後で動画を撮りたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。